森さくらです。昨シーズンは本当にたくさんの機会に恵まれてたくさん試合をすることができました。シングルスは14勝、ダブルスは2勝ということで最多勝で MVP も獲得することができました。3シーズン目はチームのみんなの足を引っ張らないように、そしてチームに少しでも貢献できるように頑張りたいと思います。これからもよろしくお願いします。今日はありがとうございました。平野美優です。昨シーズンはいろいろな方々の応援のおかげで優勝することができました。貝塚市をはじめとする皆さんの応援がすごく力になりました。今はなかなか試合などが開催されてない状況ですが、今自分にできることをしっかりとしてサードシーズンも日本生命レッドウルフの優勝に貢献できるように頑張りたいと思います。よろしくお願いします。ありがとうございました。平野美優です。ファーストシーズン、セカンドシーズンと優勝し、2連覇を達成することができました。貝塚市の皆さんはじめ監督、コーチ、そしてスタッフの方々、そして日本生命レッドウルフをいつも熱い応援で声援を届けてくれるファンの方々にすごい恩返しができたかなと思います。今このような状況で試合も少なくなってきているんですけど、こういう時だからこそしっかりサードシーズンに向けて練習に取り組んで一日一日を楽しく過ごしていきたいと思います。サードシーズンも応援よろしくお願いします。ありがとうございました。前田美優です。昨シーズンは新型コロナウイルスの影響でファイナルが中止になってしまってすごく残念だったんですけど、2連覇することができて本当に嬉しいです。この優勝は本当にたくさんの方々のサポートや応援のおかげだと思っているので、この方々に感謝を忘れずにサードシーズン始まればみんなと力を合わせてまた3連覇を目指して頑張りますので応援よろしくお願いします。ありがとうございました。